富山県五福公園は、富山県富山市五福にある、富山県立の都市公園である。施設は、富山県が所有し、公益財団法人富山県民福祉公園が、指定管理者として、運営管理を行っている。1908年から1945年まで、この地にあった富山不評連帯跡地を利用した公園で、1950年に、県営富山野球場を、 建設、1957年には、翌年に、富山で行われた第13回、国民体育大会に合わせ、県営陸上競技場が建設された。また、隣接して、富山商業高校があったが、1983年に、富山商業高校が、近隣地に移転したため、1985年に、跡地を野球広場や多目的スポーツ広場、 駐車場などに再整備し、現在の形態となる運動施設を中心とした、総面積15.6ヘクタールの都市公園となった。現在は公園に隣接して、富山大学五福キャンパス、青いスポーツハウスなど、近隣には、富山工業高校、富山商業高校などがあり、これらの学生たち、また多くの富山市民、富山県民に利用されている。 五福野球広場サッカーなど各種球技や陸上競技の練習などに利用できる。ありがとうございます。